はい、というわけで、どうも皆さん、こんばんは、ワトソンでございます。それではね、今週も定期ライブ、バイオハザード RE4 を続きやっていきたいと思います。レッツゴー。豪華な場所来たなぁ。おー、ウェルカム。これは、キミラの頭って話？これ3つやれってことね。なんだってこれ、オルトロス？違うな。なんだっけな、普通にキメラ。ゲットしたら、こっからはお前らが食料だーって来るとかねえの？ないのか。どうせあれ手に寄ろうとしたら落ちるんだろう。だろう、分かってたよ。ヤギの頭のオブジェ。あとは獅子かな。さあ、バトル。じゃあまあ取ったらなんか来んのね。獅子頭。ええー。なるほどね。まあでも理にはかなってるわな。単純に明るいのが苦手なんだから、それを隠すためにやるんだったら全然手法としては正しいもんな。ヤギ、シシ、ヘビとネズミが、あとどっ、うはぁ、いっぱい来たー。何？あー、そこで分断。わーおー、ムービーシーン、クロスボウ、ナイス。よし、よくそこで当たるな。いい盾をゲットしたな。ここショコか。この辺にもいそうだな、敵。今度は逃げない。待っててレオン。あれ、アシュリーパート。おお、アシュリーパートや。ハイビーム出た。俺が嫌いなパターンや。無力な少女が暗闇に行くという俺が嫌いなパターンですわ。武器欲しいなぁ。まあでも今回はね、エイトとかないみたいに幽霊出ないせんから。まあ驚かし演出はあるだろうけど。でもこういうのあるよね、それは当然として。あるとは思っていた。素直に行かせてくれるな、これ。まあでも言うて帰るときやんなぁ、問題は。あ、鍵束。これは落としたな、なんか。ああ、そういうこと。だからライトなのね。危ねえ。うぃ。怖いは怖いけど、バイオエイトとか、あの地獄みたいな屋敷に比べたら、本当にまだまだちょっと安全ちゃ安全というか、安心ちゃ安心。ダメダメ、あかり返して。わあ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 。ここに使って、開きました。オッケー。きつい。いや、ギリギリ。待ってて、すぐ出してあげる。もう来ないな、あいつら。これ、試してみて。これで入らんかったら笑いもんだよな。俺が下で受け止める。パーンって弾かれて、落ちたらもう。できると思う。いけんの？多分後ろから追われてもう、頑張っていく感じかな。かけないと開け。あー、無理か。誰？あー。あれか。ラモンの護衛か。てか、ルイスやシモンじゃなくて、ルイスはいつ、どこで出会えるんだ？舞踏場どこ？うわぁ！キモ！わぁ、これが舞踏会。わぁ、いっぱい出た。あ、サファイアだ。すげえサファイアゲットできる。めっちゃサファイアもらえる。インフレしすぎん。あら、サファイアだ。何こいつら、タイムでサファイア産むの？めっちゃいいやん。5体ってことは、4、5年ぐらいでサファイア1個だろう。相当よくね。いっぱい生産すればいいのに。そうすれば金策としては割といいんちゃう。そしたらまあ、サファイアというものが根崩れをして、単純にインフレするだけだけどさ。よいしょ。ムービーは入らないと。入ったわ。またそいつらか。ウルバリンか。終わった。ギリギリやったな、本当に。なんか、ちょっと前のバイオショックインフィニットで見たな、こんな叫ぶ女性の声。あー、紋章剥がれてるわ。おー、わーお。あー、出た、黒い水か。さっきの虫のやつか。
ああ、だから母体でやるってのはそういうことか。黒い水を飲ませて母体にするっていう話なのかな。それではお別れです、セニョール・ケネディ。そう、これ編集してわかったけど、調査ならね。おお、ナイフある。あぶな、なんで鎖なんか用意したんだろうな。ギリギリやったな。ここら辺は普通にカビ凍結してるのか。なんだここは寒いなとか言わないってことは何。あバイオハザード4知らんからね、何が起こるのかさっぱり分かってないんだよね。うわー、リッカーみたいな視点。オッケーオッケー。うおー、びっくりした。ごはうおねえ、いやどっちなんだ、上か下か。出たー。うわ、いてぇ。食らうのかな普通に。いや、食らいなはしない。よいしょ、もう一発。おいった、倒した。ベルデューゴ倒す返り討ち。出たー。ルイス、どこ行ったんだお前。安くしとくぜ。楽になったか。ああ聞いたよ。射撃場まで行って、とりあえず次回まで射撃場終わらせたいからさ。この薬は時間稼ぎだ。効果は長くは続かない。残念ながら。それでも行くか。アシュリーを優先する。さすが任務第一。だとしたら、やることは決まってる。マイルゾーサンチョパンサー、ドゥルシニア姫をお救いするのだ。怪我するぞ。こんなもので何すんの。あ、でも、鉄パイプ、ランスとしてはかなり優秀そうやけどな。はい、というわけでね、本日はこの辺で終わりますかね。ちょうどいい3時間ぐらいなんでね。次回はこの続きで、次回までにはね、ここの射撃場を、海賊メダルを全部撃ち落として、ここまではやろうかなと思っております。というわけでね、また次回のライブでお会いいたしましょう。またね。